開始だ。だんだんだん決めろ一発バンバンバン。心震えるレッツゲスターテ。楽しんでまとって勝ち抜いて笑って心が弾む。たまるエナジーこんなにも宇宙でどこまでも宇宙で心が踊るバトルがレディーゴー。誰も知らない冒険が今スーパードロンボールヒーロー。究極の神殺しハーツ誕生。さあ俺の力に酔え。奴めどうする気だ。さあショーの始まりだ。最高だ。クソだね。たった一撃で。これが宇宙の種の力か。
この力全宇宙を滅ぼしかねん。そうはさせん。俺は仕事を果たす。ベジータ、なんだ。こうなったら力を合わせるしかねえ。まさかフュージョンか。冗談じゃない。身勝手の極意はいつ出せるかわかんねえ。だけどゴジータならあの力に対抗できるんじゃねえか。あの二人フュージョンする気だ。俺たちは時間を貸せん。行くぞ。はい。フュージョンハー。君たちは面白い。名前は？悟空とベジータでゴジータだ。その姿で究極を倒そうというのか？楽しそうじゃねえか。ハーツ。ハーツ、おめえの好きにはさせねえぞ。次回スーパードラゴンボールヒーローズ超決戦ゴジータ VS ハーツ、絶対見てくれよな。